今回紹介していくのはたった500円、ワンコインあれば遊ぶことのできるスイッチの神ゲーソフトを5本紹介していきます。今回紹介する神ゲーの中には本来何倍も値段がするゲームもあったりします。少しでもゲーム選びの参考にしてください。それでは始めていきましょう。State of Mind。今作の一番の魅力は一つの家族問題が後に世界を揺るがす大事件につながっているという映画さながらの構成です。この時点でおって思いますよね。今作は2018年8月15日に発売開始された作品で、本来であれば4320円もするゲームなんですが、今年の2月23日までは通常価格のたった10分の1、432円あれば購入することが可能になっています。ただこれはオンラインショップのみでの値段ですので、その点だけは注意してください。今作は現実と仮想世界、皆さんの馴染みの言葉で言うと VR の世界が交錯した SF アドベンチャーになっています。 SF とはサイエンスフィクションの略ですが、映画ではよくSF の映画ってありますよね。有名な作品で言えばアベンジャーズやスター・ウォーズなど、現実世界ではありえないような科学的な空想に基づいたフィクションのことを SF って言います。そんな科学的空想を組み込んだ近未来の世界が舞台となっています。もちろん皆さんが思うように車が飛んでいたりだとか、ロボットが人間の仕事をこなしていたりだとか、そういった場面も登場してきます。そして今作の特徴でもあるんですが、グラフィックが細微まで綺麗に作られた最近のゲームとは打って変わり、今作の世界や登場人物のスタイルはローポリゴンというカクついたスタイルになっています。ポケモンでもポリゴンっていうポケモンが登場していたとは思うんですが、まさにそんな感じで全てがポリゴンのようにカクカクしているんですね。そんな今作の物語は2048年近未来でのお話になっています。2048年には世界が破滅に近づいており、資源の枯渇、大気汚染など人間が暮らしていくには困難な世界となっていました。そこで解決策としてバーチャルな世界に人間の記憶や意識を移動させようという企画が進行していました。そしてその人間の道理の外れた企画に批判をしたジャーナリストのリチャードというのが主人公となっています。この主人公がある日突然家族もろとも事故に巻き込まれてしまうことから物語は進んでいきます。目を覚ました主人公は妻と息子に連絡を取り合おうとするんですが、なぜか行方不明になっていました。そこであらゆるつてを使いながら家族に会おうとしていたはずが、中盤から終盤にかけ世界を巻き込む大きな進展になることになるんですね。今作ではまず物語が重視されているので、これ以上は話せませんが、序盤では意味の理解できない部分が終盤ではしっかりと明かされていき、内容に引き込まれていくことを感じさせられました。ゲーム内容としては主人公以外にもロボットや VR 世界のアバターなど多方面での操作をしていくこととなります。謎解き要素やレーザーで敵を撃ったりするアクション要素なども取り入れられていることで、ただキャラクターが移動して会話するだけのゲームにはなっていません。ローポリゴン自体もうまく世界観とマッチしており、違和感を感じさせない作りになっているので、ぜひ一度プレイしてみてください。2月23日までは格安です。アルファ。今作の一番の魅力はめちゃくちゃ難易度設定が高いところでしょう。絶対に安易な気持ちでプレイしてはいけません。今作は2019年4月18日に配信開始になったアクションシューティングゲーム。PS4 で有名な作品ニーヤオートマタが 2D になったような作品で、剣で敵を倒し、オート銃で遠距離の敵を倒していくようなゲームになっています。値段は480円となっており、期間限定ではないので、いつでもこの値段で購入することができます。今やりたいわけではないけど、暇な時にやってみようかなという方には欲しいものリストに入れておくことをお勧めします。今作では完全買い切り型ゲームになっているので、最近主流のダウンロードコンテンツやソシャゲの課金要素などは一切ありません。480円。たったワンコイン払ってしまえば、もうそれだけでゲームクリアまで遊べます。このアルファというゲーム、最初に難易度がめちゃくちゃ高いと言いましたが、ぶっちゃけどのくらい難易度が高いのと疑問に思う方もいると思います。まず今作は力でご利用しだったり、ストレスなく遊びたいという方には絶対にお勧めできないことを先に言っておきます。無双ゲームなどが好きな方には合わないかもしれません。いわゆる死にゲーに耐性がない方は見るだけに留めておきましょう。そもそも死にゲーというのはどういうものなのか説明していきますと、ゲームを進める上で何度も敵に倒され、徐々に敵の動きやパターンを覚えて攻略していくようなゲームのことを言います。PS4 では多くの死にゲーが発売されていますが、スイッチではあまり発売されていません。強いて言えばダークソウルリマスターがスイッチ版で発売されたくらいでしょう。この手のゲームは完全に賛否分かれるところではあるので、序盤でクソゲーだと感じてしまうプレイヤーも多いことでしょう。しかし逆にハマってしまったらもうおしまい。かつ
つまでやり続けてしまいます。もうこれはゲーム界の麻薬、ゲーム界のギャンブルと言ってもおかしくないレベル。ボス戦になればアドレナリンが出てしまうほどの緊張感、緊迫感が味わえてしまうので、まだ一度もやったことない方にはぜひ一度プレイしてもらいたいものです。そんな今作ではステージ制になっており、ステージの敵を全て倒すことによりゲームを進めていくことができます。ゲーム進行中のセーブポイント、死んでもその場からやり直せるチェックポイントなど一切設置されておらず、どんなにゲームを進行していても死んでしまえば全て水の泡、最初のステージからやり直しということになります。それだけであればいいですが、ボス戦に行くまでの雑魚敵ですらかなり強いので油断することが一切できません。しかしこのゲームをクリアする頃には大きな達成感、そして心臓のバクバクが止まらないことを約束します。ぜひ一度プレイしてみてください。お値段ドドンと480円。獅子王の伝説、初めに言っておきましょう。一番の魅力は RPG なのにめちゃくちゃテンポが速いんです。久々に RPG をプレイしたい方にはドストライクな作品。今作は2019年7月18日に配信開始となった RPG ゲーム。今作のお値段495円なんですが、今なら期間限定3月7日までドドンと驚愕297円、約300円ポッチで購入することができてしまいます。ただでさえ激安ですが、さらに 40% オフで買うのであれば今しかないでしょう。ところで話は変わりますが、ゲームを購入したら必ずクリアまでプレイしていますか？子供の頃であれば一つ一つのゲームが貴重なので必ずクリアしてからも何十時間と遊んだ記憶がありますが、大人になってからは簡単にゲームが変えてしまうが、その反面クリアまでできない、またはプレイすらしていない積みゲーになっている方が多いのではないでしょうか。そんな方にぜひおすすめしたい作品となっています。今作の物語のあらすじとしては、世界の終焉が近い中、主人公は獅子王の紋章が浮かび上がり、獅子王として世界を救うため旅に出ます。そこでラスボスである蛇を倒すことが大筋となっています。この世界では獅子の命は1000年で尽き果て、蛇が全てを飲み込むだろうと言われています。これを簡単に解釈するのであれば、もう少しで太陽の寿命が尽きてしまい、闇に覆われてしまうということだと思います。それを防ぐべく獅子王として冒険に出るんですね。最後には驚愕な結末も待ち受けているので、 RPG としても物語の内容としても500円にしてみればかなり完成度の高いゲームになっています。ですが今作の魅力は物語の内容以上にテンポがめちゃくちゃ速いところなんです。ぶっちゃけクリアまでの時間はどんだけ時間をかけても4時間くらいになっており、早ければ3時間以内で終わってしまうほどのコンパクトさになっています。クリア時間が短すぎてゲーム内容スカスカなのではと心配してしまうかもしれませんが、そんなことはなく、短い中にも RPG 要素はぎっしり詰め込まれているので、 RPG が好きな方でも満足できる仕上がりとなっています。また何度もゲームテンポが速いと言ってますが、この大きな要因としては戦闘面となっています。通常の RPG 有名作品でいうとドラゴンクエストなどは何体か敵が現れますよね。それは今作でも同じで最大3体まで出現するシステムにはなっているのですが、全ての敵の HP がまとめてあるんです。どういうことかというと、1体ずつ敵を倒す必要がなく、相手の HP を全て削ってしまえばその段階で全ての敵を倒したということになります。ですのでボス戦以外は非常にスムーズに戦闘が行うことができ、早ければ10秒ほどで戦闘が終了できてしまうほど。とはいえボス戦までは簡単になっておらず、程よく接戦になるのでやりがいを感じつつテンポよく進める今作。道中では3人の仲間が増え、レベルアップに応じてスキルも覚えていくので、 RPG が久々にやりたい方、短時間でクリアしたい方にはぜひともおすすめします。10秒走。今作の一番の魅力は操作が簡単、移動、ジャンプ、ダッシュ、この3点だけ。手軽に遊べ。今作は2017年12月21日に配信開始された伝説のアクションゲーム。この手のゲームは何年も前から存在しており、ガラケー時代にはチャリ走が一時期流行していました。チャリンコに乗ってどこまで進むことができるのか、子供の頃はよく友達と競い合ったものです。その伝説ゲームが復活。友達と一緒に最大4人同時に競う合うことのできるゲームになっています。お値段通常であれば500円ですが、今なら期間限定3月16日まで100円で遊ぶことができてしまいます。さらに体験版もダウンロードできるので、購入へのハードルがかなり低いゲームとなっています。とりあえず買っておいても損はないゲームとなっています。今作はスーパーマリオのようにステージ制になっており、制限時間10秒以内にゴールを目指すゲームとなっています。しかもただゴールまで行けばいいのではなく、3つの星をゲットしていかなければなりません。星を取っていかないと何が起こるのかというと、先のステージに進むことができない仕様になっているので、ゴール重視でやっていくと途中積んでしまうことになります。ステージによってはゴールはめちゃくちゃ簡単だけど、星を取るのが難しいステージなどもあるので、同じステージを何度もプレイすることなんかはザラに起きてしまいます。しかしリトライは速攻でできるので、テンポだけ
けはめちゃくちゃ速く、何度もプレイすることにストレスを感じません。それどころかテンポ速すぎて笑ってしまうほど、単純な操作でありながらも繊細なコントロールが必要な場面も多く存在し、見ている方はなんだ簡単そうじゃんと思ってしまいがちなゲーム、たまにありますよね。見ている方は簡単に見えているけど、実際にプレイしてみると全然思い通りにプレイできないゲーム。まさにそんな感じのゲームが10秒走となっています。子供と一緒にゲームをしたいけど、最近ゲームはシステムが難しくて理解できない方にもおすすめできる作品、9090セコン。今作の一番の魅力はたった一つの特殊能力で遊びの幅が広がったゲーム。今作は2019年3月7日に配信開始になったアーケードゲーム。値段はいつ何時も300円で購入が可能となっています。今作のルールは簡単。99秒の制限時間の中でどこまで障害物を避けるか世界と競い合うゲームとなっています。障害物に当たると制限時間がどんどん削られていくので、当たらないことが最善の一手となっています。しかし今作では普通にプレイしていては絶対に避けられない障害物も多く登場してくるんですね。そこで重要になってくるのが特殊能力、スローダウンです。この能力はボタンを押し続けている間はスローになるので、そのタイミングで避けていくこととなります。それならばずっとスローにしておけばいいだろうと思いますが、スローの間も制限時間は刻々と迫ってきているので、ずっとスローだとスコアが伸ばせない仕様になっています。ですので最小限にスローダウンを使っていくのが今作の肝となっています。一人でも楽しめますが、最大4人で対戦もできるので、家族や友達とやっても楽しめる今作、ぜひ一度プレイしてみてください。おまけロボックス。最後におまけとして紹介するのがこのゲーム。神ゲーというよりもバカゲーに近いゲーム。225円で購入可能なボクシングアクションゲーム。AI の相手とボクシングを行い3ラウンド制した方が勝利となっています。操作は簡単で、ガードとパンチで相手の HP を削り切ることができれば勝利となるので、意外とこれが難しいゲームになっています。こちらが攻撃してきても相手はひるまず攻撃してくるので、傍から見ると猫のじゃれ合いのように見えて、クスッと笑わせてくれる作品。10分ほどやれば満足できます。いかがだったでしょうか。本来であれば500円や1000円で買えないゲームをセールなどでは一気に値下げしてくれるゲームもあるので、日頃から任天堂 e ショップを覗いてみてもいいかもしれませんね。このチャンネルでは神ゲーを主に紹介しているので、ぜひ高評価の方お願いします。それでは次回のゲーム紹介でお会いしましょう。